しょうがないじゃん。帰るわけに帰ってもいるんだ。そうだね。怒って帰ってもいるもんね。逃れられないの。確かに帰った人もいるな。実家に帰る。母ちゃんとか。ああ、そっか、母ちゃん。そういうことやってるから人がもう4人になっちゃった。はい。どうした？パチ？これじゃない方がいい。あ、ちょっと太すぎるな。私はここら辺ニドチャンネル。ニドチャンネル。ノンストップ15分もう人が突入してくるまでバダをやめない。バダじゃない、ごめん、ドゥンドゥンバをやめないつもりでいきますか。鬼の泣くまで。入れ替えになりますのでつって入ってくるまで。入ってきてもちょっとやってるぐらい。無視。で行こうか。店長いないけど。店長いないね今日。くみちゃんはもう仕込みのやるってやるから。やんないよ、仕込まれてない。仕込みのやつを。何仕込み？
間違いだ。もう一回やろう、もう一回やろう。もう一回やろう。なんか音も違和感がすごい。一個は多かったんじゃないマッキー。マキ一個多かったかも。どこ天地のところが。一打多かった。天地。そこまではめっちゃ。いくよ。まだあと10分あるから。10分あるから。いくよ。よし。マッキーが天地って言った後にその場所で言ってるから今無理やり。天地。それだいぶ多い気がするけど。大丈夫やんな。それでやってるやんな。やってたけど。うん。間違いない。もう一回やればいける。もう一回やればいける。間違ってない。
めるかどんどんばたまにやればいいじゃん。たまに多いから減らしたりとか。